デヴィ夫人の解体新章ということでよろしくお願いします。はい。では、はじめに、夫人の幼少期の頃からお伺いしていきたいと思います。出身や、ご家族などのお話をお伺いしてもいいですか？はい、はい。私生まれたところは、東京都、港区、麻布、霞町です。今は西麻布となっています。私、地名っていうのは絶対残すべきだと思うんですよ。材木町とかいろいろあったんですけど、ちょっと悲しいですね。で、とにかく私の子供の頃の思い出というのは、まあ空襲ですね。空襲警報がうーってなると、みんな防空頭巾をかぶって一目散に防空壕に走るんですね。いつぐらいの時の記憶ですか？私が生まれたのは1940年。で、日本が、戦争入ったのが1941年でしたかね。戦争が始まる1年前に生まれ、その時はご家族と一緒に避難されたんですか？私は、父はね、建築業だったんですけれど、みんなあの頃国民は消防団員みたいなことをさせられていて、火消しの役目を仰せつかったようですね。あの頃まだホースとかバケツの水ですよね。足の裏に火傷したりして、母は母で、とにかくお国のためっていうことで、鉄、銅、赤ですね。とにかく全部政府に放出して、それぐらい日本は資源がなかったんですね。夜間からね、もう金だらいから何から何まで放出して、殺害してたのを苦にしてましたね。疎開の時もね、東京の大空襲っていうのがありまして、それを逃れるために、私が3つかな、ぐらいの時に、福島県の母の兄、叔父のお家へ行きました。疎開先が農業じゃなかったんですね。自動車のタイヤとか自転車のタイヤとかを直す小さい工場を持っていたところで、ご飯には非常に苦労しましたね。もう線路脇の食べられるお野菜全部引っこ抜いて、それを雑炊の具になったり、そういう時代でしたね。とにかく日本の国民はあの当時もうとにかく食糧難でしたね。福島県もやっぱり空襲警報っていうのがあって、焼夷弾やなんか落とされる。空襲警報になるとみんな大変ダーッと夜分の中に逃げるんですよ。心臓が止まりそうになるぐらい走りに走って、川を越え、橋を渡り、田畑をと横切って、とにかく夜分の中に転げるようにして入るんですね。疎開した時に空襲警報がない。母が弟を背負い、私が母の手を握って走るわけですよ。竹やぶの中にすでに避難していた村人たちが、こっちへ来るな、こっちへ来るな、こっちへ来るなって叫ぶわけですね。私たちがあんまり遅いものですから、私の母は足が悪く、一番遅いんですね。で、村人たちが必死になって、こっちへ来るな、敵兵にぶつかったらどうする。でも私たちは必死なので、中へ駆け込む、もう転がり込むように入ります。上空をブーンと、敵機が飛行していきます。空襲警報が、解除のサイレンが鳴ります。そうしましたらば、村人たちがギラギラした目をして、私たち親子を囲みました。東京もんよ、お前らのおかげで、この竹やぶが敵機に見つかったら、ここに爆弾落とされるんだぞ、どうしてくれるんだ、みたいな感じで、怒りに燃えた村人たちが私たちを囲みます。で、私の母はもうおでこを血につけて、平謝り。怒りが収まらない村人が、母に手をかけようとしました。その時私、まさか4歳、パンと前に出て、ごめん、触っちゃダメって、母を守りました。小さい女の子が、ダメってやったものですから、村人たちが上げた拳を一人、二人下げて、ブスブス言いながら、覚えとけよ、みたいな感じで、立ち去りました。その時私の心の中に、母と弟を守るのは、この私なんだっていう決意が生まれました。1945年に戦争が終わってっていうか敗戦ですね。その前に母親を交えた大人たちが仙台が落ちたっていうことはもう日本はダメなんじゃないかみたいな話をしていましたね。それから間もなく8月15日終戦の日を迎えて東京へ戻ることになったんですけれども、食料なんていうことがもう目に見えてましたから、私たちはもうリュックサックの中にジャガイモだ、大根だ、なんだかんだしょって、汽車の切符を買えない人、あるいはもうお金がない人、汽車の上に乗ったり、窓にぶら下がったりして、鉄橋を渡るとき、その人たちが落っこして悲鳴を上げる声が
私の耳に未だに残ってます。今の上野駅大変立派ですけど、その頃の上野駅は今と全然違いまして、上野駅から青山まで出て、その地下鉄に乗る地下道を歩く、暗い、とっても嫌な匂いがする。もう母親が私の手を引いて、小さな弟を背負って一目散にその地下道を抜け出るわけですけれども、誰かが私の袖を引いたんですね。後ろ振り返りましたらば、私よりさらに小さい男の子が何かちょうだいって手を出して、その時から私はもし自分が不幸だと思ったらさらに不幸な人を思えばいいって自分に言い聞かせるようになったきっかけですね。